50代で高級ホテルのバーに転職した私。しかし、若手バーテンダーに、カレー臭がくせえんだよ。カウンターに立つな。店の評判が落ちるだろ。と罵倒される毎日。ある日、その様子を見た若手バーテンダーの師匠はこう叫んだ。お前は、この方が誰かわからないのか？明かされた私の秘密に、若手バーテンダーは驚愕し、戸惑いを隠せないのだった。私の名前は中村。私には子供の頃からの夢があった。それは、ある日テレビで見たバーテンダーになるというものだ。どんな番組で見たのかはもう覚えていないが、おしゃれなバーのカウンターでシェイカーを振り、カクテルを作る男性の姿だけは鮮明に覚えている。子供心にとてもかっこいいと憧れたものだ。それからの私はバーテンダーになるためにあらゆる知識、技術を学び吸収し、ついに夢を叶えることができたのだ。バーテンダーとしての毎日は私にとって嬉しいことも悲しいこともいろいろとあった日々だった。そして私は静かな田舎町の小さなバーで働いていたのだが、古い知り合いの誘いでとある高級ホテルのバーに転職することになった。はじめまして、中村です。これからよろしくお願いします。新しい職場となるそのバーは若手のスタッフばかりだった。年を取ったスタッフは私一人。彼らはそんな私をジジイと呼んでバカにした。中でもこのバーの中心人物である石川という男はその傾向が顕著であった。私がカウンターに立とうものなら、カレー臭がくせえんだよ。カウンターに立つな。店の評判が落ちるだろ。とがなり立てた。石川は日本一のバーテンダーと謳われる小沢の弟子で、さまざまな大会で上位入賞を果たしているセンスも実力もピカイチの男だ。だがその一方で、プライドが高く自信家、さらにはお客様を見た目で判断して襟好みし、気に入らなければ影でこき下ろすという困った悪癖があった。実力は確かなのだが、この習慣のためにいつか大きな問題を起こさなければいいが、と密かに心配していた。しかし、やはり石川の実力は本物で、彼を気に入って指名してくるお客様もたくさんいるのだった。中でも山田様というお客様が特に石川をひいきにして指名していた。この山田様は少し変わった方で、高級ホテルのバーに T シャツにジーンズというラフな格好で来るような方だった。石川は表向きは愛想よく接していたものの、影ではいつもの悪癖が顔を出していた。あんなやつに酒を作らなきゃいけないなんて最悪だ。あいつに俺の作るカクテルは釣り合わないだろう。まあまあ、相手はお客様ですから。と、たしなめようものなら、じじいに何がわかるんだよ。余計なことは言わずに皿でも洗ってろ。心底不快そうに鼻を鳴らすのだ。そんなある日、山田様が若い女性を伴って来店し、いつものように石川を指名した。しかし、折しもその日、世界に名を轟かせるバーテンダーのポープがホテルに宿泊していたのだ。世界大会の審査員も務めるという彼に顔を売りたい石川は、山田様の予約を無視してポープに会いに行こうとしていた。さすがにこれは私だけでなく、他の若いスタッフも止めに入った。まずいですよ、石川さん。お客様の指名を無視ってのは。けれど、誰が何を言っても、石川は聞く耳を持たない。世界のポープに顔を覚えてもらうチャンスなんだよ。あのお客の相手は、お前ら適当にやっといてくれよ。そう言い残して、石川はポープのもとへ行ってしまった。
仕方がないので山田様は残ったスタッフでどうにか相手したが、当然ながら納得できないような複雑な顔をしていた。その日、店が閉店してから戻ってきた石川はご機嫌だった。あのポープにカクテルを作ったんだぜ。と顔を蒸気させて話す石川を見て、こちらの気も知らないで。と嫌な気持ちになったのは私だけではないだろう。ともあれ、この件はこれで終わったと思っていた。異変が起きたのは翌日からだった。あんなにたくさん入っていた予約が次から次へとキャンセルされたのだ。どういうことだとスタッフたちがざわめいている。高級ホテルのバー、しかも折り紙付きの実力を持つバーテンダーもいるこの店はいつも予約でいっぱい。キャンセルなんてほとんど出たことがない。それが突然キャンセルに次ぐキャンセル。十分異常と言える事態である。スタッフたちが戸惑っているところにやってきたのは、怒り心頭の様子のオーナーだった。石川、一体どういうことだ。突然怒鳴られた石川は、驚きのあまり目を丸くして固まっていた。オーナー、一体どうしたんですか。私がオーナーに声をかけると、彼は石川に向かってさらに言った。どうもこうも、石川、お前山田様の予約をすっぽかしたそうじゃないか。山田様はそのことで恥をかかされたと大層ご立腹だ。でもあの時はポープがホテルに来ていて、それにどうしてあの客がそんなに。すっかりうろたえている石川を見て、オーナーは長いため息をついた。あのお客様、山田様はな、このホテルに多額の出資をしてくださっている方なんだ。それをあんなに怒らせてしまって。オーナーの話によると、どうやら山田様は大変な資産家のようだ。しかもあらゆる業界に顔が利き、とてつもなく広い人脈を持っているらしい。なんと当のポープまでも山田様がホテルに招待していたというのだから驚きだ。石川は事の重大さに驚き、青ざめて震えている。私はオーナーの話を聞くうちにふと気がついた。オーナー、山田様はあちこちに顔が利くと言いましたね。もしかして今回のことは山田様が。オーナーは渋い顔でうなずいた。どうやら石川に予約を無視された山田様は、その広い人脈を使ってこの店の悪い噂を流したようだった。つまり客を襟好みして差別するような店だと。その悪評が広まり、キャンセルが相次いだというわけだ。さらに悪いことに、あの時一緒に来店していた若い女性は山田様のお嬢様なのだそうだ。あの日山田様はお嬢様の婚約祝いにこの店を訪れたのだった。山田様は石川の腕を買っていた。だからお嬢様に最高のカクテルをご馳走すると言ってこのお店に来てくださったそうだよ。最初の怒りはどこへ行ったやら。オーナーは今やしおれた植物のようになっていた。石川も他のスタッフたちも顔面蒼白なまま何も言わない。山田様に謝罪をしましょう。凍りつくような沈黙の中、私は言った。山田様とお嬢様をもう一度店にお招きして、石川さんが作ったお酒を飲んでいただきましょう。そして誠心誠意謝罪をするのです。何としてでも
山田様の信頼を取り戻さなければ、この店、いや、下手すればこのホテル自体も危うくなる。石川さん、あなたが作るんです。山田様への謝罪のカクテルを。それまでほうけていた石川の顔に、矢庭に土器がひらめいた。うるせえ、俺に指図するんじゃねえ。お前みたいなじじいに何がわかる。そう怒鳴った瞬間、思いもよらぬ声が割って入った。やめろ、石川。その場の全員が驚いて声がした方へ目を向けた。そこに立っていたのは、現ジャパンチャンピオンのバーテンダーで、石川の師匠でもある小沢だった。思わぬ人物の登場に、どうしてここへと石川が呆然とつぶやく。オーナーに連絡をもらって飛んできた。それより。小沢は私のそばへ歩み寄り、静かに頭を下げる。中村さん、申し訳ありません。石川が無礼な振る舞いを。小沢さん。石川が慌てて小沢に駆け寄った。やめてください。どうしたんですか。なんだってこんなじじいに。そんな石川を小沢は、いい加減にしろと一喝した。石川がビクリと震え動きを止めた。周りのスタッフたちは片唾を飲んで事態を見守っている。お前はこの方が誰かわからないのか。石川は困惑して私と小沢の顔を見比べる。そんな石川の様子を見て小沢はため息をついた。中村さんはな、過去数々の大会で賞を取り続け、かつて日本一になったこともある伝説のバーテンダーなんだよ。小沢君、伝説は言い過ぎだろう。私は思わず口を挟んだ。いいえ、そんなことはありません。あなたは私の憧れだった。あなたのようなバーテンダーになりたくて努力したから、今の私があるのです。そんな私たちの様子を石川や他のスタッフたちは信じられないような目で見ている。そう、私はかつて都会のこの店のような高級ラウンジでバーテンダーをやっていた。子供の頃からの夢を叶えた私は着々と実力をつけ、さまざまな大会に挑戦したのだ。日本一の称号を得た私は世界でも活躍するようになり、気づけば伝説のバーテンダーと呼ばれるようになっていたのだった。しかしほころびは突然やってきた。私の最愛の娘に病気が見つかったのだ。肺の病気だった。医師が言うには、空気のいいところで暮らすのが一番の治療になるらしい。ならば私の取る道はただ一つ。私はすぐさま都会の高級ラウンジを辞めた。オーナーや同僚たちからは引き止められたが、私はどうしても病気と戦う娘のそばにいてやりたかった。そして私たち一家は空気のきれいな静かな田舎町へと移ったのだった。それからその町の小さなバーに再就職し、妻と共に娘を支えた。きれいな空気と治療の甲斐あって、娘は少しずつ元気になり、ついに病気を克服した。病気が治った娘はそれからは健康に育ち、この春結婚して家を出た。もう私の役目は終わった。そう思っていた矢先、小沢から十数年ぶりに連絡が入ったのだ。高級ホテルのバーで後進を育ててくれないかと。
そうして私はこの店のオーナーに紹介され、ここで働くことになった。石川、私はお前にもっと大きくなってほしくて、中村さんから多くのことを学んでほしくて、彼をここに呼んだんだ。石川は何かを言おうと口を開きかけたが、小沢はそれを遮り表情を引き締めた。いや、今はそんなことを話している場合ではないな。オーナー、私も山田様とは多少の付き合いがあります。なんとかもう一度来店していただけないか話してみますので、任せてもらえませんか？わかった。お願いするよ。そう言ってオーナーはうなずいた。それから中村さん、石川をよろしくお願いします。小沢はこちらを向いて先ほどと同じように頭を下げた。その彼の肩をポンポンと叩いて頭を上げさせる。大丈夫。分かっているよ。こちらのことは心配しなくていいから、私に任せなさい。頭を上げた小沢と私はうなずき合う。そんな私たち二人を石川は複雑な表情で見ていた。そしてその日から私と石川は山田様に提供するカクテルを考案することになった。さあ石川さん、山田様に喜んでいただけるようなカクテルを絶対に作り出しましょう。石川は私に対しどんな態度を取るべきか思い悩んでいるようで、小さな声で「はい」と返事をした。しかし私はそれには気づかないふりをして変わらず彼に接した。山田様に満足していただけるカクテルというのは簡単だが、石川は何も思いつかないようだった。普通のカクテルでは到底満足していただけないでしょうからね。石川はシュンとうつむいてしまったが、私には一つ考えがあった。これならきっと山田様も気に入ってくださるだろう。では少し変わったものを召し上がっていただきましょう。変わったものと首をかしげる石川。梅干しを使ったカクテルを作ります。梅干し？そんなのカクテルに使えるんですか？石川が驚きの声を上げる。もちろん使えますよ。前の店にいた時に作ったことがありましてね。お客様にとても喜んでいただけました。梅干しのカクテルを作った時のことを話すと、石川の顔は輝いた。自分も作ってみたいという石川の表情から、新しいことに挑戦することへの興奮がうかがえる。教えてください。お願いします、中村さん。ええ、お教えします。必ず山田様に喜んでいただきましょう。そうして私と石川が新しいカクテルに取り組み始めてすぐに小沢から連絡が来た。彼が何とか話をつけてくれて、山田様は3日後に再び来店してくださることになった。石川さん、あと3日です。それまでにこのレシピを完璧にしましょう。はい、中村さん。石川はかつての傲慢さはすっかり鳴りを潜め、今やただひたむきに努力する青年へと姿を変えていた。そしていよいよ山田様が来店する日がやってきた。石川は緊張のためか顔が青ざめている。大丈夫です。自信を持ってやりましょう。きっとうまくいきます。そう声をかけると、唇をぎゅっと結びうなずいた。約束の時間が来て、山田様が来店する。今日もお嬢様と一緒だ。
カウンター席に着いた二人に向かい、石川は深々と頭を下げた。山田様、本日はご来店くださってありがとうございます。先日は本当に失礼なことをしてしまい、誠に申し訳ございませんでした。山田様は石川の謝罪にも心を動かされた様子はなく、不愛想にうなずくだけだった。今夜は山田様のために特別メニューをご用意しました。どうぞお楽しみください。山田様の態度は頑なだったが、石川はめげることなく淡々と自分の役目を果たしていった。お召し上がりくださいと、山田様とお嬢様の前に静かにグラスを置く。山田様はそれを気のない様子で口にして、それから驚きに目を見開いた。このカクテルは、梅干しのカクテルでございます。そう説明すると、山田様は驚いた顔のまま、石川とカクテルの入ったグラスを見比べた。どうして君がこのカクテルを知っているんだ？お嬢様が不思議そうに父親を見ている。このカクテルは以前飲んだことがある。あれは田舎町の小さなバーだったはずだ。思いがけない山田様の反応に、石川が思わずといった様子でカウンターの端にいた私を見た。つられて山田様もこちらを向く。あなたは以前どこかで。山田様は何かを思い出すように首を傾けた。山田様、ご無沙汰しております。以前このカクテルをお出ししたときは、奥様が大変気に入ってくださいましたね。私がそう言うと、山田様はあっと声を上げた。あの小さなバーのバーテンダー？私と山田様のやりとりを見て、お嬢様が尋ねた。お父さんのお知り合いなの？いや、数年前、母さんが亡くなる前に行った小さな田舎町のバーでこのカクテルを飲んだんだ。母さんがとても気に入ってね。山田様は懐かしそうに目を細めた。そして私の方へと目を向ける。もう何年も前に一度来たきりの客を覚えているのかい？もちろんです。奥様との仲睦ましい姿を覚えておりますよ。横で聞いていたお嬢様も一口飲んで口元を緩めた。おいしい。お父さんとお母さんの思い出のカクテルなのね。山田様はしばらく黙ってグラスを見つめ、やがて苦笑した。このカクテルを出されてしまっては、もう怒っていられないな。この間のことは水に流すとしよう。その言葉を聞いた石川は泣きそうな顔をして頭を下げた。山田様、ありがとうございます。山田様は石川の謝罪を受け入れてくれた。こうしてこの一件は終わり、店も事なきを得たのだった。その日の閉店後、石川が私のところへやってきた。中村さん、今まで申し訳ありませんでした。素直に頭を下げ謝罪する姿は今までと別人のようだった。俺は今まで自分のことしか考えていなかった。カクテルをうまく作れる腕があればそれでいいって。でも違ったんですね。真剣な眼差しで石川は語る。そうですね。もちろんカクテルを作る腕も大事です。でも
バーテンダーは自分のためにカクテルを作るのではなく、お客様のために作るのです。それを忘れてはいけません。私の言葉に石川はしっかりとうなずいた。はい、肝に銘じます。そしていつか俺は中村さんのようなバーテンダーに必ずなってみせます。新たな決意を口にした石川に私は微笑んだ。きっと彼はこれからもっともっと成長するだろう。そしていつの日か私を超えてずっと高く羽ばたく時が来る。まだ見ぬその日を楽しみに待つとしよう。